皆さんこんにちは。今日はお薬の収納見直しをこちらの100均と楽天で購入した商品でしていきたいと思います。100均ではこちらの3種類のケースを購入しました。こちらのストレージケースにはマスクや北海道を入れたいと思います。でこちらにはサプリメントや体温計などを入れていきたいと思います。こちらのストレージケースは似たタイプでこのようなものもあるんですけども、大きさを比べると少しこちらの方が大きいので、マスクや北海道を収納するにはこちらの方がいいかなと思って選びました。蓋はこのような形になっています。続いてこちら、楽天のモノトーンというお店でお薬手帳のケースとトラベルポーチを購入しました。こちらには旅行用のお薬を入れていきたいと思います。お薬手帳がぴったり入りました。こちらにはポケットがついていて、診察カードを入れることができます。こちらのポーチにはセイロガンと頭痛生理痛胃薬、葛根湯風邪薬、絆創膏、マスクを入れたいと思います。こちらは楽天のマイセンというお店で購入したシガレットケースです。大きさは iPhone7 と比べるとこのような感じです。こちらに薬を詰めていきたいと思います。はい、詰め終わりました。それではラベルを作ったので貼っていきたいと思います。はい、貼り終わりました。ではこちらを引き出しに収納していきたいと思います。はい、完成しました。最初と比べるとだいぶすっきりしたかと思います。収納するときに気をつけたのは、あまりビチッと収納してしまうと取り出しにくくなってしまうので少し余裕を持たせました。こちらのケースもこのような蓋になっているので、手を入れるスペースを残して収納しました。以上で本日の動画になります。最後までご視聴ありがとうございました。